昭和の大女優、松原千恵子さん。なんと、カムカムエブリバディで、22年ぶりに、朝の連ドラへの復帰が決まりました。そんなに経ってたなんて、逆に不思議なくらいです。品のある、おっとりしたイメージの松原さんですが、案外、素顔は意外なことが多いそうです。そんな松原さんのことが気になって、いろいろと調べてみました。本名は漆原千恵子さん。1945年1月6日生まれの現在76歳。岐阜県で生まれ、愛知県名古屋市出身。身長157センチで血液型、大型。学歴、明治大学二文、A 米文学科出身。戦時中に、疎開先の岐阜県で生まれ、実家のある名古屋市で育った松原さん。両親と4人兄弟の末っ子として生まれ、2人の姉と1人の兄がいます。12歳年上と8歳年上の2人の姉は、ミス名古屋やミス海の女王を受賞するなど、とにかく評判の美人姉妹だったそうです。そんなお姉さんたちに憧れ成長した松原さん。15歳の時に、いきなり転機が訪れます。1960年、日活のミス16歳コンテストに、副賞の東京見学目当てに応募したところ、見事に10人の合格者の一人となり、その東京見学で日活の撮影所を訪れた時、突然呼ばれてカメラテストをされて、後日、日活から実家にスカウトが来たそうです。聞くところによると、10人の中で声をかけられたのは、たった2人だけだったとか。しかし、当初は母親に反対されましたが、最終的には姉の夫が東京出身だったことが幸いし、その実家に下宿することで OK が出ます。松原さんは高校1年の3学期を休学し、3ヶ月で女優としてやっていける目処が立たなければ戻ってくる。という約束までして晴れて上京します。しかし、3ヶ月はいくらなんでも短いのでは？そんな心配をよそに、快進撃が始まります。早くながら、夜の挑戦者で映画デビューして、3ヶ月も経たないうちに、ヒロインに抜擢されるや、その都会的で清純な可憐さで、たちまち、世の男性のハートをわしづかみにして、一躍、トップスターの仲間入りをします。吉永小百合さんや、泉雅子さんと共に、日活三人娘と呼ばれ、絶大な人気を誇り、1967年のブロマイド売り上げでは、吉永小百合さんすら抑えて、女優部門のトップになっています。多くの映画やドラマの話題作に出演された松原さん。その中でも、1967年のドラマ、ある日私はは、当時、平均視聴率が、なんと 23% もあって、2015年には、スカパーで48年ぶりに全話が放送され、大きな反響を呼んでいます。まさに、伝説のドラマだと言えます。2016年には、第1回ソチ国際映画祭で、ゆずのはゆれての演技が認められ、主演女優賞を受賞していますから、その演技力が確かなことがわかります。最近では、隕石家族、安らぎの時、道など、テレビドラマで、存在感のある演技をされていますね。しかし、いつ見ても思うのは、松原さんの品の良さが半端ないこと。それもそのはず、実は、正真正銘のお嬢様だったのです。彼女の父親は、不動産業を営みながら、実家近くの銭湯を買い取り、経営して、母親は、ビジネスホテルを経営されていたそうですから、松原さんは、かなり裕福な家庭で育ったようです。東京での生活も1年経って、女優としてやっていける目処がついた頃、ずっと応援してくれていた父親が、今度は、撮影所の近くの東京都、調布に一軒家を建て、住み込みのお手伝いさんまで雇ってくれ、松原さんが楽に通えるようにと、軽自動車まで買ってくれたのだとか。ですから、松原さんは、その夏休みに、自動車免許を取って、車が来るのを楽しみにしていたのですが、突然、まさかの悲劇が彼女を襲います。
優しかった父親が急逝してしまうのです。1962年、松原さんが17歳の夏、東海地方を大きな台風が襲った時のこと。2階の雨戸を外からはめようとしていた父親が突風にあおられて吹き飛ばされ、庭の石で頭を打って瓦解してしまったのです。頼んでいた軽自動車マツダキャロル360はその後に届いたそうですが、それが父からの最後のプレゼントとなったのです。松原さんは人気絶頂だった1972年、27歳の時、取材で知り合った早稲田大学出身の4歳上のジャーナリストの男性と結婚。当然周囲の猛反対を押し切る形でした。しかも新婚旅行は夫の仕事のシルクロードに関する本の取材も兼ねてのもので、100日もかけてヨーロッパ諸国やアフリカ大陸を車で巡る旅だったそうです。実は松原さんはかなりのスピード狂で、高速道路なんかでも追い抜かれたら必ず抜き返すほど人が変わるのだとか。なので海外でもガンガン運転できたのもうなずけます。しかし74年、森光子さんの舞台「放浪記」へ出演が決まった頃から、舞台に穴は開けられないということで、自分で運転はしなくなったそうです。そんな松原さんは結婚から12年後の39歳で息子さんを出産されています。当時では高齢出産でしたから、ご家族はとても心配されたようですね。苦労して授かっただけに、子育てではあなたのことをいつも見ているよと、子供が安心できるように、息子さんが小学生くらいまでは全ての学校行事に参加できるように忙しいスケジュールを調整して出席し、ママ友との交流も積極的に参加されて、子育てを熱心にされていたそうです。今でも一緒にドラえもんの映画を見たのが忘れられない思い出だという松原さんですが、息子さんが高校1年生の頃に突然イギリスに留学したいと言い出した時、自身も16歳で上京したことを思い出して反対できなかったそうです。しかも最初は1年の予定だった留学も大学卒業まで延長となってしまいます。ちなみにその大学はロンドン大学グループの一つのロイヤルホロウェイという、イギリスではトップ10に入る世界的に評判の高い由緒ある大学です。帰国後、慶應義塾大学の医学部も卒業され、現在は東大病院の内科医局に勤務されている超エリートだという情報があります。どこの男の子も同じなのかもしれませんが、中学生の頃は一緒に買い物に行っても、母親の松原さんとはわざと離れて歩いて欲しいものが決まると呼びに来ていたそうですが、あちらの生活で少しずつ意識が変わったのか、今はとても優しくしてくれるそうです。離れてみてわかる親の大事さということでしょうか。和装がよく似合うおしとやかな印象の松原さん、意外にアクティブな方ということが分かりましたが、それだけではなく、とても天然だとも言われています。新人の頃、石原裕次郎さんを衣装係と間違えたりとか、亡くなる役での撮影中に本当に寝てしまったり、ガラス扉に顔からぶつかったりと、見た目と違って結構おっちょこちょいで、思ったことは口に出すタイプなんだとか。例えば松原さんは旦那さんに、先に死なないでねとしょっちゅうお願いして困らせているそうです。なんだか可愛くてほっこりしますね。若い頃の松原さんの代表作で思い出すのが、渡里哲也さんのブライシリーズの全6作品でヒロインを演じていたこと。新人の頃から親しかった2人、松原さんは石原裕次郎さんが亡くなった時に葬儀で渡里さんにかけられた言葉が今も忘れられないそうです。ちいこ、ごめんな。裕次郎さんの具合が悪いのに連絡できなくて、総理知事に謝られたそうです。今は亡き日活黄金時代の2大スターにずっと愛されてきた松原さんならではの話ですね。
ちなみに今回の朝ドラでの役どころは岡山でのご近所の荒物や赤西のあのケチ兵衛こと赤西吉兵衛の妻として登場するそうです。いつまでも美しい松原千恵子さん、これからのご活躍を陰ながら応援しています。それではまた次回お会いしましょう。